こんばんは、よしけん TV です。久しぶりのですね、動画投稿になります。今が11時過ぎぐらいですかね。今帰ってきたんですけど、今日はですね、今日友達と会って焼肉食べたんですけど、で、その時に友人がCD をくれて、その CD の紹介をしたいと思います。どうやったっけ？はい、これですね。仮面女子の、CD ですね。今回、去年の終わり、年末に東京行ったんですけど、その連れと。で、それでこのライブを見て、で、最近名古屋に来たので、その時に連れがこれを買ったみたいで、1枚500円？これはタイプ A ってやつをもらいました。これは仮面大陸ペルソニアといすみ色彩の街でブルースカイ私にチャイムとかあるみたいです。千葉県いすみ市のイメージソングデストロイレコードってこうなってて、で早速聞いてみたいと思います。新品なのでね、結構硬いんですよね。ハサミでこう出すのか。こう出すみたい。結構きつい。CD がきつい。出た。何も入ってないです。で、CD が仮面大陸とか書いてある。では早速ちょっとだけ聞いてみたいと思います。全部流すと多分著作権とかあるので軽く。ちょっと待ってくださいね。スタート。こんな感じなんですよね。これの仮面女子のサイト YouTube もアップしてるので、そっちの方でもちょっと待ってください。見てもらうと PV とか出てるので、見てもらえると、この歌は自分も好きですね。でその年末行った時にライブ見た時に先にみたいなので見せてくれたんですよ。みんなこれが出てきて、この人たちが出てきて、みんなで歌ってたんですけど、多分自分の好きな子が多分この子、みんなこのねホッケーのマスクかぶってるんでわかんないですけどね。こういうやつ、こういうののもっといいやつをかぶってるんですけど、今これが仮面大陸ペルソニアとかってやつで、次がこれがいすみ市イメージソングみたい。初めて聞きますけどね。4曲入ってるので、でもこれ歌詞カードとかもなんもないんでわかんないですけどね。これで500円。これで500円。次はこれがブルースカイ。仮面女子候補生ウエストって書いてありますね。ウエストって何なんですかね。仮面女子の候補生みたいですね。
次、最後、私にチャイム。仮面女子候補生だそうですね。やっぱこの仮面ペルソニアってのがいいですね、やっぱり。これいい歌っすね。サビの方。これが、ちょっとやっぱ感動しますよね。さすがに毎回ちょっと気になっててずっと仮面女子は見てたんですけど、超可愛かったですね。やっぱりちょっと遠かったんですけどね、自分とこで。自分目が悪いんであんまよう見えなかったんですけどね。まあ、ただその熱量は半端ないですよね。周りのそのファンの人っていうのか、まあ、わかんないですけどね。なんかあれ、すごかったですね。とてももう引いちゃいましたね。自分はすごすぎて。まあそんな感じの、あんまり曲流すと、こんな感じで、聞いてもらえるといいと思います。仮面大陸、ペルソニアとイスミとブルースカイ、私にチャイム。計4曲ですね。とてもね、曲性的にも、楽曲的にもいいんで、聴いてていいと思いますよ。多分、とても。ぜひね、皆さんも聴いてみてください。では。